run a completely different. はい、時間のタブ消します。So one thing that we know about Ryosuke actually from not only his, you know, tournaments from the 2018 season, but the 2015 season is that he's a really big fan of a team that's affectionately been known as Chalk. You know, that's going to be that Cresselia, that Landorus Therian, that, I don't believe there's an A in it anymore, but, you know, the Mega Kangaskhan especially is sort of the champion of that team. And, you know, if a little birdie that told me, you know, a hint of what he's running is correct, I believe we're going to be seeing that Mega Kangaskhan from him as well going into this tournament. Ryoko-san, Mega Garura, Kamitsurugi, Kuresse のイメージがありますね、個人的には。結構そういう構築使ってることが多いので。Into the 2018 format alongside of him. Yeah, well, I really like the way Kangaskhan has kind of made a resurgence towards the end of the year, particularly here in North America where we have our regional circuit. You know, we do see Mega Kangaskhan coming back, and it's not just going to be one, it's going to be two of them. The teams are finally up on the screen. Wei's team over there on the side of Bisharp, followed, of course, by Landorus in his Therian form. Kangaskhan, Rotom in its heat form.The Kartana and Tapu Fini going up against Ryosuke's team of Mega or Kangaskhan, most likely the Mega. Let me not, I'm not putting words in anyone's mouth or any, you know, items in anyone's team builder here. But it is going to be followed by the Cresselia, Landorus in its Therian form, Kartana, the Heatran, and a Tapu Fini of his own.So one of the things I do when I see teams that look so similar, I mean, here we have four out of the six Pokemon that are exactly identical, at least in terms of what Pokemon they are, is look at what's different. And in this case, it's going to be that Cresselia and the Bisharp and then the Rotom Heat and then the Heatran. And sort of think about how those Pokemon are going to match up against each other, because everything else you imagine is just going to be sort of trading blows, you know. Maybe the Kartana switches in for the Tapu Fini on one side, and then you see something similar on the other side, or what have you. In this case, you know, having that Bisharp, I think, is going to be a huge advantage, because it can not only knock off the items on Ryosuke's side of the field, but it also heavily threatens that Cresselia. You know, Cresselia is a... これはね、どうでしょうかね。リョーコンさんと言ったらね、ガルーラとかピンチベリーカミツルギみたいな遅いチョーク系の構築のイメージがね、私も戦った中でこうイメージがあるのでね、そうですね、まあ、これはちょっとここまで機密情報で言うとあれかもしれないけど、結構ですね、だいぶ遅いのを使いますからね、でも日本人同士でマッチングした時に情報源になると困るので、これ以上言わないですけど、なんか数値とか言っちゃうのよくないかなって思いますからね、HP とか。でも HP はね、多分ね、日本人でもスマホ見れんのかな、今、選手の方って。見れんのかね、気になりますけど。まあ、そんなところで多分ね、気が回らないと思うんですよね。さすがに、まあ、JCS 中はね、ピットインっていう単語がありまして、1日ごとに、1試合ごとにこう、界隈のとこに行って、なんかこう、なんかピットイン的な感じでこう、まだ戻るっていうのはありますけど、まあ、世界だったらやっぱ多分、そんなことしてる暇ないですからね、多分、緊張とかで。で、ランドガルーラですね、これ。ランドガル。相思相愛ですね。で、ランドロス、ガルーラ。で、ランドガルで、そうですね、で、引き裂けクレセリア、OK。これはどうですかね。これ対戦相手はね、多分シンガポールですね、これ。まあ、よくわかんないですけど、国旗わかんないですよね。で、これで、メガ進化、フェイクアウト、ガルガルか？ガルガル？ああ、さすがにガルガルじゃないね。ガルガル猫だったら、悲鳴が上がりますよね、皆さん。おい、ケタクリ。おい。やっぱ半分は入りますね。やっぱり威力100ですからね。わあ。いや、これ、僕が知ってるポケモンはこれですよ、皆さん。
やっぱこれですよね。ガルラランド、ガルランド。ガルランド、ドッドトリランドですよ、皆さん。いや、全然面白くないですね、今のギャグ。ですね。どっちも結構似たような系統の構築なんですけどね。神剣じゃないや。神剣に隠れて、キリヒザンと神剣が両方いるのがね、結構気になりますね。結構リザードンね、そうですね。まあ、ヒードロトムとランドロスいるけど、結構リザードンが通ってそうなパーティーはありますね、手前側。ヒードロトムがやっぱリザに圧倒的に強いのかね。あれ、サイドチェンジ覚えるんですよね、ロトムって。いやー、これどうですかね。カムバックでガルラ、バックでイカフ解除で、おっと、ヒートロトム来ましたね。ヒートロトムが来て、ガルーラも引き、おーっと、また相思相愛。で、クレセリア、トンボか？お、ユタン、トンボ狩りですね。手前の方が全体的にやっぱ早いですね。トリックルームやっぱするのかな、リョーコンさんは。おー、このダミ、威嚇1でこれだったのは普通のクレセリアかな。で、ガルーラ、ガルガル。お、地震が通りましたね。これ多分ガルラが先に過労死した方が結構不利になるんじゃないかなっていう印象ですね。ただですね、WCS2018 では、グローパンチが取り上げられているため使うことができません。ダブルレートだと使えるので、夢咲楓とかに騙されないようにお願いします。どうも、こんにちは。夢咲楓です。夢咲楓さんもね、東京でなんかね、収録してるみたいですけどね、私も、東京都内で収録しておりますのでね、ぜひね、チャンネル登録の方よろしくお願いします。まあ、これは宣伝したらちょっと怒られるな。そうなんだよな。なんかポケモン勢って、なんだろう、なんか普段ポケモンやってないように見えて実はやってますからね、なんか。本当に、実は僕やってましたみたいなね。で、これはどうなりますかね。プロテクトが入る。ってことはランドロスは守るを持ってるやつ。ってことが判明。お、クレセ守る持ってる。これはいい。意外ですね。守るクレスね、どの時代にもいるんですよね。たまにですけど。お、鬼火、鬼火持ってますね。クレスの守るはね、本当サイドチェンジと絡めたら卓多すぎるからね。本当突然守るってやっぱ強いですよね。サイチェンとか登場する前からもう一定数いたんですけど、やっぱ強いですよ、クレスのサイドチェンジは。あ、サイドチェンジは守るわ。技はちょっと混ざっちゃったね。いや、でもこれはどうですかね、これは。なんかね、今のペラップっていうランスウィを1消費できる、することができるポケモンが今映ってますね。いや、思い出深いですよ、やっぱ、ペラップね。ペラップにフーって言ってね、声を吹き飛ぶんですよ。だんだん廃人化してきて、息をブーってやった音になっちゃうんですけどね。ポケプロはなんか鑑定用の音を入れるっぽいですけど、ペラップね。鳴き声でね、特定するために、ね、ストーンエッジ、ストーンエッジ、んこれは電気 Z？ あ、炎 Z だ、これ。炎 Z ですね、これ。オーバードライブ。ギターのエフェクターみたいな。おー、クレセリア方向だ。おー。威力130の技だから多分195かな ?195 ぐらいでね、威力。190だっけ ?120 技で言って190だから195ぐらいかな威力。190かな、ちょっと思い出せないですね、Z 技の威力。まあ、だけど、クレセリアあそこまで入っては死にますよね。今、ランドロスが残ってる。これでガルーラ死に出しかな。ロトムがね、ガルーラより早そうな気がするので、これトリックルーム張れなかったのは結構リョーコンさんから見たら結構痛いのではないですかね。で、これはどうでしょうかね、これは。おっと、ここは神剣から展開していく。ヒートロトムがね、結構刺さってるけど、まあ、ストーンエッジがね、いい動きしてましたよね。これで多分聖剣でロトム縛ってるので、まあ、ガルラもランドロスとあの神剣には、まあ、有効打点あんまりないので、はい。大文字ガルラはね、シングルにしかいないですから。あ、解放者か。解放者ガルラとかはね、シングルですからね。多分、ちょっと技スペア足りないんですからね。僕ね、高校生の時ね、10万ボルトしてたことあるんですけど、ガルラね、やっぱ、物理ですよね、やっぱ。
特殊がね流行った時期もね昔あったんですよね。ガルーラグロパン多すぎる時とかね、うん、あまりにも物理対策をされるから、今はでも物理しかいない気がしますしね。あの先ほど猫魂のダメージとかを見てるとって感じですけど、まあ、黒ロトム縛ってればでも結構有利だと思うんですよね。手前の方あ相手側のあの両方さん側の方がでロトムも引きで、ここはランドロスかで、ランドロスで威嚇を再展開。もうこれはね、僕の知ってるポケモンな気がしますね、なんか、うん、おこれはサッカーパンチ、不意打ちですね。おお、まあ、威嚇入ってないのに結構、おこれは、草 Z ですね。草 Z が入りました。相手のラストなんだろう。で、神剣は Z ですね。色変えますか、さすがに。神剣は Z で、で、相手側は、ロトムが Z でしたね。さっきはね、2Z だったんだよね、あのウエストさん側が。でこれでビーストブーストしましたね。いや威嚇を貫通していくですよ皆さん。カップフィニー、おーこれはもう神剣が強いですよ。これは神剣強いですよ。これバチコリバチコリ強いですよ。ケタグリはちなみに神剣にはビビタルダメージしか入りません。あの軽いからですね。カミツルギは神なのでね、名前は。ただ立ち回り次第で神のポケモンになりますからね。ガルーラカップ系もね相当軽いので、草結びとかケタグリのダメージは全然入らないですね。フェイクアウトか猫魂がおーでヒレリ入って、おスカレットソード、これは聖剣ですね。これまたビーストするんじゃないかな。これでビーストしてさっきの威嚇込みで多分これで1段階あ上昇じゃないかな。でこれでで、ガルラ引きで、ウェイ、ランドロスが出ていく。本当に昔だったら本当ね、グロパンガルね、本当やばかったですよね、あれ。こういう時でもグロパン打ったら 1段階上がりますからね。ただもう、あの、今はランドロスのサイクルが回れば、ガルラは A が下がっていく一方なので、だいぶですね、もう、こう、いろいろ取り上げられましたからね、フィルチ能力も70になったし。お、これで、マットリウォーターは濁流ですね。命中85で、あの、当たるとね、なんと、結構な確率で命中を下げることができるという、運ゲー技ですよ。うん。命中下がらないですね。当たるかもわかんないし、相手からの攻撃も入ってくるかわかんない技ですからね、濁流は。草は結構不確定要素があって面白いのと、あと結構 Z化すると、その、まあ、なんか、類似ハイドロポンプ以上の技と、濁流で全体技を両方持つことができるので、結構よく使われるというか、まあ、ネットオリヒアあんまりいなかったから、ね、やっぱネットと比べると採用率はやっぱ高いですかね、3秒の時から濁流の方が。メガネ濁流とか本当一貫するととんでもないことになりますからね。これで、サッカーパンチ、これ、あの、また冬打ち。おお、もうさすがにもう威嚇入ると全然入んないですね。スーパーパワーが入っていく。まあ、これ威嚇が、ここは地震巻き込みできないのでね。赤力で、バチコリ飛ばして、これは勝ちじゃないかな、多分。ああ、レリーフブレード守る。あの国旗をちょっと調べるか。あれ、多分シンガポールだと思うんだけどね。うん。マレーシアじゃない。イスラム圏だったら多分ね。うん、イスラム圏でアジアだったらシンガポールの国旗だと思うんだけど。シンガポール。シンガポールでちょっと調べてみよう。あ、シンガポールだね、多分。多分シンガポール。If they're not intimidated, if
if that Kangaskhan has the chance to go for that attack, I think that it could definitely be used to pick up some knockouts going into game two. But she needs to play to sort of give herself those openings. And I just felt like she was being very defensive overall. And I don't think that's really a strategy that works out when you're playing essentially what boiled down to a mirror match. Yeah, the one thing I'd like to talk about, though, between games, and it's kind of an interesting, is the Landorus on Ryosuke's side. So, you know, we talked about having Protect on Cresselia, but we also saw Protect on Landorus in the same turn. So the interesting thing about that is it immediately rules out a handful of items. You can't say that it's a choice scarf, a choice band, an assault vest. Definitely not. No. We also saw the Z move from Kartana. Yes. 始まりましたね。2本目ですね、これ。Where the Z crystal is. But we didn't see anything out of this Landorus. We also saw a couple other changes. It had Stone Edge over Rock Slide. It did. Which I think is a very, very interesting and potentially, you know, game-changing adaptation. It's interesting because it's one of those things where, believe it or not, Stone Edge is actually less accurate than Rock Slide, but it does carry with it the opportunity to get a critical hit. So this could be an indication that Ryosuke has brought this or trained this Landorus to thrive in very specific situations. I think there's probably a knockout that he was looking for with that Stone Edge over the Rock Slide. Might not be against this Rotom Heat, but you know, looking at how much damage it did in game one, if he does get lucky and if he does connect the Stone Edge with that Rotom Heat and get a critical hit, then that's a knockout right there. Yeah, that's what you really need to be doing, is consistently knocking things out with that Landorus. Yes. We did see Wei Yin lock her team in first. So even though Ryosuke won game one, still a little bit hesitant to... そろそろ始まるかな? Same strategy. Maybe looking for some adaptations. Maybe some things that he saw that he wasn't too happy playing against. But Wei Yin already seems to have figured out what she wants to do to try and bring this game to her way. 結構対戦の時もそのメモを取る方とメモを取る方とメモを取らないタイプもいろいろいますし、綺麗なメモを大量に書く方と、ミミズ書きを書く方と、あと頭の中で全部完結してる方もいろいろいますからね。メモ帳とかも結構見てると面白いかもしれないですね。カメラ画質綺麗だし。ガルーラ、カミツルギ、なかなか切り刻みはやっぱ初手では出てこないんですかね。もうやっぱガルーラ輝いてますね、今日は。単独です。僕はね、チョークフィンとか使ってるときは、チョークミラーだったら、ランドレヒレとか、やっぱランドクレセね、僕はね、なりますよね。今でもだいぶ環境がね、本当技が変わってから、本当に、ウルトラ3分になってからだいぶ変わりましたよね。カミツルギはもう、今は絶対入りますからね、ガルラと一緒に。K が2つも入ってる、カンガスカンと刀で。君が進化。また守るですね。今度トリックルーム通るかもしれないですね。これクレセも守る。さっきを見せた、クレセイアの守るですね。フェイクアウト。まあ、これも両守るせば有利だからな。剣舞にないやつだったら、剣舞とか身代わりなかったら絶対両守るのが確か安定ですもんね。昔のガルーラ味方にグロパンしたから本当あれやばかった、本当。まあ、ただ、カミツルギもね、先ほどの試合だとやっぱ身代わり持ちとかね、やっぱこうね、いましたよね。ラブレッジ。これ飛ばしに来てるな。おー、ランド落ちましたね。ランド落ちて、トリックルームかな。アイスウィンドウか。あ、そっちで S 操作か。アイスウィンドウで S 操作。あ、クレセ、これカミツルギ多分、まあ直帰ではないですね。守れるやつだと思いますが、積み系の技持ってなかったの。あー、もうこれで、ね、めちゃくちゃ有利じゃないですか、これ。バチコリ有利ですよ、バチコリ有利。やばいな、このコモを制圧しましたよね、盤面を。相手がランド繰り出しても、まあ、ここが連打してはいけそうな気がする。最速100族は抜くにはクレス112必要やけど、あのガルーラちょっと最速臭いんでね、ちょっと。火力あるからな、じゃワンチャン意地っぱりかもしれないけど、最速臭さあるから、もしクレス1抜けなくても問題ないんじゃないかな、今は。聖剣で落ちそうな
耐久のガルーラだね、これは。聖剣で多分両方縛ってると思いますけどね、これは。相手はランドは引かなきゃいけないでしょ、多分。アイスウィンドル足取れますよ。あ、ロトムで来た。ロトムにも聖剣は等倍技なので優秀ですね。またサッカーパンチで削りに来てる。草ゼットだから別にまあ、これ食らったぐらいってそんな変わんないでしょ。わあ、もうこれ完璧ですね、これ。もうロトムに入っちゃえばもうこっちのもんですよね。もしかしたら手助けとかあるかもしれないしな。今まで打った技は、凍える風と守る。多分トリックルームあんのかないのかちょっとわからないけど、残り2枠は何なんだろうな。手助けとか再チェンもありそうな気がするけど、守る入ってるから、サイドチェンジと重複はあんまなさそうな気がするけど、凍える風トリックルーム両立結構ありそうな気もするし、手助けとかも、ありそうだなとは思うんだけど、さっきはロトムのオーバーヒート Z で吹き飛んだので、ロトムが Z なんですよね、一応。で、そうですね、ペンの色ちょっと変えると、先ほどの試合だと、ロトムが Z。カミツリギが Z ですね、両方さん側は。ランドロスが、これ、小風足取れると思うんだよ、多分。ああ、もうこれはまあ、勝ちじゃないかな、多分。これ多分勝つと思いますね。多分アイスウィンドで足取ってるんじゃないかな。スカレット・ソード・ランドロス。これ、ガルラ倒すより、そっちの方が強いですからね。お、最後検出ですね。おお。ランドロスの持ち物は何だろうな。HP 見えないな、文字で微妙に。165だったらスカーフッシュすごいけど、まあ、AD ガルーラも、AD ランドロスもよくいるから、これ HP 微妙に見えないんだよね。必死に覗き込んでるけど、見えないわ。いや、これガルーラ放置する方が絶対強いもんな、これ多分。いやー、隙ないですね、全然。プロテクト。坂を、坂すかしてクノックオフ、これ畑で持ち物検査。これはバンジーですね。バンジークレスですね。バンジーの実を持っていましたね、クレスエリアは。おお、多分勝ちじゃないかな。ロトムうまく処理すれば勝ちなんじゃないかなと思いますけど、ロトムが結構パワーあるな、やっぱ。で、刀。で、これでさっきの高画勢が解除されて、で、クレスエもね、今はもう死にそうだし、バンジの実はたきられたの結構大きいですね。トンボ帰りだったら、まあ、木の実発動でもう1サイクル回せたんですけど、ここでちょっと厳しくなってきたかもしれない。やっぱガルラのパワーがね、やっぱすごい。で、カミツルギガルーラ、やっぱ、どっちもカミツルギガルーラは主軸だけど、やっぱね、A が下げられても、なんか、もう火力がすごいし、さっきランドロスの威嚇込みでなんか飛んでったからね。いやー、これはね、どうですかね。これ、文字ちょっとずらしますか。ちょっと近づけましょう。またクレセン守りましたね。守られると急にね、読み筋増えるよね、やっぱ急に。おー、落ちましたね。さすが神継ぎ。神継ぎはどうなんですかね、スクエアさんの関係は。トリックルーム貼るような、電気 Z、カプコケコの電気 Z とか、アメルンパッパのハイドロポンプ Z 結構、ラインにして調整することが多いですけど、トリックルームさんだったらね、硬い神継ぎだと。そういうやつだと結構聖剣もいけたりするけど、もしかしたら高画勢も、高画勢だけで操作しても、神継ぎも、Z 持ってたんで、さっき。Z 持ってたからもう普通に AS なのかもしれないですよね。でも Z 持った場合、ちょっと A が過剰になりやすいから、HP とかもちょっと振ってるかもしれないけど、D ベースなのかな。聖剣はね、確か神継ぎ、満タンだったら死なないと思うんだけど、結構相手の神継ぎはかなり AS だったのでね、AS 同士でミラーが発生したんだったらちょっと運が悪い。
遅れせ2連覇守りましたね。おーでこれでダメージ入る。サッカーパンチ不意打ちですね。今作から、前作から威力が72格下げされている、優先度プラス1の技です。冬打ちは猫だましは優先度プラス3で、怒りの粉とかこの指止まれと同じなので、スカーフドーブルのこの指を打った場合はガルーラの猫が後に入ると、そういう感じで優先度同じですね。ですね、今のはもう、そうですね、クリスで多分動き取れないのかなとか思うけど、相手のガルーラはさっきケザグリ持ってたから、クレスリアがなんか再チェーンとか持ってない限りは厳しいのではないのかなと思いますね。相手が集中してたらね。3連守るで、坂パンチが神剣になる。ピンチビリではないですね。でここでお亡くなりになって、ちょっとこの試合は厳しいのではないですかね。ロトムがね、鬼火持ってるし、ガルラがケタグリ持ってるし、猫魂の回数を稼がれてしまってるので、しかもビーストブーストされているので、ここ冬打ちで一応縛れるけどね。ロトムの炎 Z もちょっとあるけど、この試合はまだ打ってないかな。これは見切りですね。これはまあ冬打ち露骨に読んできてるけど、逆にロトム殴ってればアドになるやつ。おっしゃおっしゃおっしゃ、ロトム殴ってればアドになりますね。おお、ピンチベリーじゃなくてよかったね。炎の Z だから、炎 Z ですからね。いやらしいですよ、ピンチベリー鬼火ロトムだったら。もう陰キャですよね。今でも相手がもっとアド取ろうとしたところにうまく合わせに行けれてるので、だけどガルーラ守る持ってたんですよね。え、守ってたっけガルーラ。さっき守ったのアンドロスですよね、確か。ここ守れれば猫魂もすかすことができるんですけど、猫魂、守るとね、守れない場合は猫魂強制避難しちゃうので、おっと、守る持ってる。おーし、ナイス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 、プロテクト持ってる。これは美味しいですね。ここで卓芸に持ち込めますから。エスカレットソード。ここから卓芸ですね。さっきのターンは、見切りに、冬中見切りに合わせて、うまく恩返しを決めることに成功しましたね。で、恩返しの懐き度はちゃんと懐いてましたね、あれは。結構恩返し懐いてない軸多いですか。あー、これは厳しいのでは。おーって、一段かかってたらやっぱ倒れるか。And send us to Game 3 here in Nashville. Yeah, that was a really exciting match. Again, I love her adjustment. でも多分落ちるんじゃないかな、1点だと。1段階、2段階上がってたかな、もしかして。2上がってたかもしれないかな。過去ログ見れないんで、ペリスコープ。YouTube ライブだとこう、過去にちょっとこう、つなぎ合わせればね、見れるんですけど。これで 1-1 になりましたね。おっと、お互い握手をしていく。スマホの充電がね、もうやばい。さっきね、バッテリー持ってきたけど、毎試合ね、充電してるんだけど、追いついてないんですよね。ペリスコープ、スマホ必要だから。やっぱね、かさばるんですね、ケーブルをその素手で持っていくとね。だからバッテリーの方がやっぱかさばらなくていいですよね。カツメシスタジオね、スペースが狭すぎてね、もうかなりね、かなり狭いですからね。いやー、これはどうですかね、これ。やめっちゃビンブースしてるな。なんかビンブースしてるときなんかサイン出してんじゃないの、なんか。ポケモン勢特有の、ね。野球だとサイン出しますけどね。ちょっとささいにしすぎるか、それは。In this game, the leads are on the field though. Kangaskhan and Cartana over on YN's side, and it's going to be Cartana and Corselia over on Ryosuke's side. Well, I think this was an indication that Ryosuke was afraid of that Bisharp coming out in game 3 because.
While Cresselia is out on the field where it likes to be, you know, it is going to be that Cartana that it's part. このクレステ剣。I think that's a great adjustment for him. You know, it, again, I think a lot of this is going to come down to how these Cartana will match up in turn two. I wouldn't be surprised to see a double protect from Ryosuke in game one. And it looks like Yin. Oh, she brought it! She brought it! おお、切り刻み、来た来た。あ、これランド、ランドに合わせてる。おお、おお、これはうまい。いやポケモン馬王でしょこれ。馬王じゃない、男じゃないわ。馬女でしょこれ。ポケモン馬子か。小野の馬子見たくなった。あ、じゃあ、蘇我の馬子見たくなった。ポケモン馬子でしょこれ。ポケモン、ポケモン。いや、これやばいわ。いや、熱い、熱い。さっきもウォルフが交換弓交換してたもんな。やっぱこの辺のレベルになると、この辺で差がつくんかな。1試合あたりのあれが。でこれでランド止めて、ここより風入ったらもう一段、もう2段階上がります。あーやばいやばいやばい、ノー、ちょ外人と同じ今意見になりました。今ノーですよ。私もね、あのよくあのウォーグルでミロカロスに後出しして、スカーフウォーグルで後出しして殺害してたので、負けん気効果絶対やっぱ分かりみありますよね。あれ全体技にかなり有効だから、いるだけで立ち回りが制限されるんですよ。これで4段階、3段階か、3段階上昇した切り刻みが登場してしまいましたね。ここからどう処理するかですね。ランド引きで、だからクレセが守る持ってたのは大きいと思います、かなり。ここでガレラ方向に、ね、あのアイヘとか飛んだら最悪だけどね。オーディエアイセスシア、お動いてる。目指し？目指炎が目指しだと思います。目指しか目指炎かな。やば。いや今うますぎでしょ。ランド方向の不意打ちうまく読みましたね。でクレスレアも守れるから、本当にタクも相手も結構タク多くて大変だと思います。Cresselia could be in trouble soon. Definitely. That Cresselia though, Hidden Power Fire, it's like we've really gone back to the era of 2015. Could be ground. Or it could also be ground. That's very true. I just like to assume if there's a hidden power and we're talking about 2015. 今、紙剣、あ、切り刻みが3段階上がってます。あのメザパでかいですね。でもあれがだいぶ変わると思いますね。相手もガルラが格闘技持ってたら嫌だろうし、でこのターンは猫魂で止めれますからね。まあそうですね、切り刻み守るで猫魂をうまく透かして、ランドロスを猫打ってる。お、サイクネスト。結構入りましたね。ランドロス、ちょっとスカーフ臭いですよね。タクじゃないかな。3段階上がってるからね、多分冬打ちでガルーラも怪しいんじゃないかな。あ、でも何も持ってなかったら、もしかしたら硬いガルーラの耐えるかもしれないですね。でクレセリの技は今のところサイコキネス、凍える風、サイコキネス、凍える風守るを見せてるはずです。で目覚めるパワーガラストワークだったんで、トリックルームなかったですね。 BO3 3本目で急にメザパ見せるのはしびれますね。やはりBO3 特有のあの目立ちはだいぶ変えましたね、流れを。おっ、クレセに逆が通る。玉。おっ、ランドが U ターンで。トンボ狩りですね、U ターンは。あのランドロス、HP 振ってないからスカフっぽいですけどね、ガルラより速いし。あのガルラもちょっとあの硬そうな気もするけど、速そうな気もするな。おお、やっと切り刻みが。じゃあ、これはクレセとガルラ両方攻撃技をしてましたかね、やっぱり。
で、これであの映画3段階上がった切り刻みの撮影に成功しましたね。こういう大きい大会で3段階上がっちゃった無傷の球は切り刻み作っちゃった時も冷静にやっぱ捌くのさすがですよね。あのクレセの4枠目を3試合目に見せてきたしね、うん、クレセのラス枠の見せ方があのエモいです、うん、リョーコンさん側のランドウスの方が遅いですね、まあ、同速の可能性もなくはないですけどね。あの手前のランドウスがスカーフっぽいのでかなり、いやでもこれはどうですかね、かなり気になるところではありますが、ランドロス多分バカ力でね、柔らかいガルラだと飛ぶと思いますね。柔らかくなきゃいけるけど、まあ、威嚇入ってたっけな。その辺グダグダだよ、よくわかんなくなってるわ。このたらランド対面したから多分威嚇入ってるので入ってるか死にはしないか。あ、ロックサイドまさかの技選んできた。きたおお。このターンなんかランド公開見とか読まれたら本当嫌だったけど、企画入ってるとやっぱ安心ですよね。避難したとしても耐えるし、威嚇は依頼ですよね。それにね、切り刻んがこう絡んでくるんですよね。切り刻んも昔の冬打ちだったら、ムーブリランドロスだったら、まあ、弾を持っては倒せたんだけど、そのためにランドが HB 若干調整したんですよね、冬打ちの威力80の時は。今は冬打ちの威力下がったから、もうランドの森でも、ね、まあ、元気不意打ち耐えるっていう。ランドロスでもう一枚威嚇を巻いて、岩雪崩でね、ひるむのだけやめてほしいね。祈ってますね、日本式の。急所当たるな。もうダメじゃんこれ。いや、リーフブレード急所に当たらなくてよかったなって思ったら、先にこうひるんでいくというね。いや、今のひるみは大きいですよ、これ1対1だもんだってこれ。うん、まず岩雪崩が両方に当たる確率が 81% で、その上でひるむのって各事象につき 30% です。 20% か 30% だね、確かひるみは。いやこれさ、いちいちのこの状況で雪崩はちょっとひるみで嫌だね。それあのランドも多分紙剣に縛られてるからな。岩雪崩入ったら多分リーフブレード耐えないし、ただ相手のあの神剣もね、あの開始の聖剣で死にそうな感じもするしね。ね、ここもビーストブースされたくないしな。これで猫魂でターンを稼ぎたいですね。あのランドロス止めてね、リーフブレード急所だけやめてほしいね。うん、おお、これ通ったら勝ちじゃないかな。今見切り打ったのがリョーコンさんじゃなくて相手の見切りでしたねこれ。いやーまた同じ対面になったわ。同じポケモン多くてどっちがどっちかたまに混ざってるわ俺。まだ両コンさんはクサゼットを消費していないですね。でガルラこのターン初めて出てきたので、猫魂打てるターンです。でビーストブーストは1回してる。しかもランドロスが後ろにいるからこれは大きいな。これまたガルランドに引いて、まあ、ワンチャンまたサイクル回すそうだけど、噛みつぎ放置は怖いな。あ、やっぱガル引きますね。やっぱりリフレード急所がね恐ろしいですから。
gets another intimidate down, and these intimidates, they're stuck. You can't switch out and get rid of them. The only way to alleviate that is gonna be through. あのね、守ると見切り両方覚えるポケモンの選択って結構個人差があって面白いんですよ。あの見切りは PP が5しかないから増やしても8で、ただ封印の影響を受けないですね。あのサナが覚えないからなんですけど、あれですね、あの守るのは PP16 あるけど、まあ、サナに封印されたりゴチリゼルとかに、ね、封印とかされた時にこう影響を受けやすい。PP がでも少ないので見切りはそこは結構リスキーでね。あと Z 打った時ね、格闘 Z 見切りなのあれ効果だって守ると違うから。これ横でずっと見てる仕事の人だるくないですか？you know, so maybe try and fake out that Kartana. Hope that the Kangaskhan won't be able to steal a knockout. これはどうだろう。Who knows? Maybe even hope that you can knock out that opposing Kartana. But then ビーストスタが。Well, the big thing here as well to note is Wayan has low kick on her Kangaskhan. She does, but will low kick do enough to knock out that Kartana? No, Kartana is. 猫魂が入る。Exactly. It's made of paper, and the attack damage being based on weight.お、ローキック、ケタグリですね。日本語のロー、ね、あの、日本語のローキックと海外のケタグリのあれは違うので、おー、クサデット、握手して GG ですね、これ。GG 佐藤、セーブライオンズ。で、これ Z で、まあ、ビーストしてる分ある気がしたから、Just for good measure, maybe a little bit of information about what he considers a bigger threat for some of his opponents later in the tournament. Probably the Kangaskhan. あの、岩なだれでね、ひるんだ時はちょっとね、うわってなったけどね。勝ちですね、これは。いやー、でも今、1対1の時に、こう、なんかね、4枠目をすごい技打ってたりとかね、あの、ね、岩なだれで、ね、流れを変えようとしたりね、やっぱ熱いですね。What if that intimidate hadn't have happened? You know, we'd have these two Kartana staring each other down with almost identical amounts of damage on each. That would have been quite the nail biter. Yeah, it would have been so, so close if Kartana. 相手が勝つ確率はないと思うけど、神剣がここでなんか引いたりしたらやばいから。これ、聖剣が先に入って、これ急所に当たると怪しい。あ、まあ大丈夫ですね。おお。これ一息でしましたね、今。おーい。これね、あの聖剣がね、あの特にあの急所率上がってるわけでもないのに急所に当たるのがポケモンですからね。ありがとうございます。いやいや、今日はね、世界陸上で、あ、世界陸上じゃないよ、あの世界、あのアジアスポーツ、アジアスポーツ大会、あのジャカルタの、あの池江選手が六冠を達成しましたけどね。はい、いや本当スポーツってのは美しいものですね。まあ、決してポケモンがスポーツと言ってるわけではないですけどね。というわけで次の配信まで私もまた休憩に入りたいと思います。ね、勝ったね、りょうこんさんおめでとうございます。確かに今 3-0 なんじゃないかなと思いますけど。で、これでまた、あのね、ちょっと長いお話が始まっちゃうのでね。How's the season been for you so far? It's been pretty good. I made it here, so it should be pretty nice. Yeah. And tell us a little bit about your history. You have some results from 2015, I think, that are pretty good. So 2015, I made Day 2 Worlds. I think that's the only accomplishment I made in Worlds, so yeah. And how do you think your play right now compares to your play back then? Oh, I think much better, but 2015, I actually lost to Bisharp. I got to beat it this time, so I might be improving a little bit, just a little.Awesome. Well, how are you feeling right now with your play about your chances of becoming world champion? It's getting closer, but yeah, everyone's good here. Like, everyone else is pretty good too. So I'm hoping I have good luck and I'll make it to day two first. Yeah.
We hope that for you too. Congratulations on the match. Thank you so much. And before we go anywhere, just a brief reminder that you can chat about the Pokemon World Championships on social media. Be sure to use the hashtag PlayPokemon. You can find us on Twitter, Instagram, everywhere. And remember that /Pokemon on all social media is also where you can find that. So be sure to keep on talking, and we'll be back with more right after this. いや、終わりましたけど、りょうこんさん、やっぱさすがに英語ペラペラですね。やばいですね。しかもなんかテレビ慣れしてませんでした、なんか。こう、なんか、こう映像が切り替わるときになんかこう、顔をこう突き出すことでなんかこう、リズム取ってたりね。なんかテレビ慣れしてる感がありましたけど、なんかすごいですね、いろいろなんか。はい。いや、というわけでですね、まあ、第3ラウンドが終わりましたがね、まあ、結構日本戦選手に結構検討してる方もいらっしゃるみたいですけど、ぜひね、まあ、できる限り多くの人数で、ね、抜けてほしいと思います。あとなんか EV の、なんか中身をね、こう、特定し、する活動してる方もいらっしゃるみたいですけどね、誰なんですかね。現地行ってるのかな？というわけでですね、まあ、第3ラウンドの方終了しましたね。パーフェクトイングリッシュって言われてたの？俺聞き取れなかったわ。英語力俺ガバガバすぎるよ、マジで。そんなこと言ってたんだ。全く俺何言ってるか分かんなかった。はい。まあ、というわけで、まあ、私もね、受けに入りますからね。はい。あ、なんか、自己投資 EV がいろいろ出してますね。今、全勝がスイカさん全勝なんだ。さすがですね。スイカ飴使ってんのかなと思いきや、またメガリザバイなのかな。まあ、レモンさんも2勝1敗がよかった。まあ、ベテさん全勝、アルカナさん全勝。結構日本人って勝ってますね。今んとこドロップは、龍崎さんだけかな。でも、今回9試合ですよね、ラウンド。9試合だと3敗できるんじゃないかな。何敗じゃないの？ 3、もう、7、2までかな、やっぱり。7人までかなとは思うけど。全勝から全敗するパターンもありますからね。はい。皆さん本当、頑張ってください、本当。ね。はい、ではですね。さよなら。